幸運に導く波動ヒーリング、波動セラピストの引地守です。今回は願いが叶う波動エネルギーを送ります。願いが叶い、喜びに満たされている現実をイメージしながら受け取ってみてください。それではヒーリングコードソルフェジオ波動エネルギー送らさせていただきます。
りがとうございました。